ぱいあるね。まあ、組宛の広いのやって、まことやって、先にスチールですからね。ひらとっていいな。右はね、はい。あれ、下もあんのか。下もか。まずは。ね、テスト回し。はい。はい。じゃ、マシコ。はい。回った。回った。よーい、スタート。まこと、写真。まこと。早く。写真、写真。じゃ、これ撮れてんのか。わかんない。ちょっと待って。もう一回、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 クルベさん、クルベさん、はい、撮っちゃいます。撮っちゃいます。撮っちゃいます。イエーイ、イエーイ。あれ、撮れてる？撮れてる？大丈夫これ、撮れてるの？ってことは、おーも走らしといて。もう一回セットした、戻った。せーの、5、4、3。いっぱい撮れてる？いっぱい撮れてるの？クルベさん。はい、撮れてます。なんでさ、私たちは一緒にいるんだろうね。俺の世界はこう、3人でできてるんだよ。孤独な3人のかけがえのない小さな世界、いつまでも続くと思っていた。裏社会で交渉人となった木田と、表社会でのし上がった誠、2人にはある目的があった。リサにふさわしい人間になるためだよ。本気か？本気だよ。君、人殺せると思う？結婚してっていうサプライズとかだったら超上がる。じゃあなんでだよ。気になってしょうがねえんだよ。頼むよ。それは日本中を巻き込むある壮大な計画だった。一日あれば世界は変わっちゃうんだよ。危ない橋っていう、自分のために渡るもんだ。分かってます。頭おかしいんじゃないの。ラスト20分の真実にあなたは心奪われる。マコト！キダ、お前にもドッキリ仕掛けといたかんな。名もなき世界のエンドロール。